おはようございます。スリコー TV です。じゃじゃん！見てください。これね、ガマカツのね、新しいセオライズって針。先日ね、釣りで、シャットテールワームの釣りで、試しにね、一袋買って、で、まあ、紹介動画作ってから、釣り場に持ってこうかなと思ったら我慢できなくてですね、使っちゃったんですね。そうしたところ、めちゃくちゃね、かかりが良くて、これ久しぶりに、全サイズ買いしちゃおうかなと思ってね、釣り具屋さんにね、ちょうどね、ま、で、それで動画のコメント欄でね、見かけたら全部買います、試してみますなんて書いちゃって、で、半分ぐらいだと思ったんですね。こんぐらいのね、サイズ展開なのかと思ったら、これガマカツの超本気の針だったんですね。もうね、6番から60番まで、全10種類ね、あって、で、これで、まあ、よし、よし、買おう。全部買おうと思ってね、全部買ったんですよ。したら、さらにこれに、同じような番手で、細軸のものと、太軸のものがあるんですね。もうちょっとオレンジがかったパッケージと、もうちょっと黄色が薄いパッケージで、ライトから、これが真ん中のね、軸線なんですけど、さらに、ヘビーワイヤーのやつ。で、さらに、マス針もありましたね、セオライズの。というわけで、ガマカツの本気の本気の針、セオライズ買ってきましたよ。でね、まあね、形はもうほんと好きな感じ、好きなね、なんていうんですかね、このワイドギャップ気味なやつで、で、懐が、まあ、こういう感じで、なんていうんですかね、このカーブのところから先端までが短い。ね。まあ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 。これですね、先日使って具合良かった、これは実際にセオライズを装着しているね、ガンクラフトの馬力シャットですね。これちょっとまた抜いちゃいますけども、はい、ここが短いんですよね。で、なおかつさらに初期がかりを良くするために、非常に小さなね、バーブ、このバーブによって針が刺さりきらない、なんていうんですかね、バーブレスの方がスクってね、刺さるんですよね。うまい人たちは、あえてもうね、バーブレスにしてね、刺さりを良くするなんてね、よくされてますけども、まあ、やっぱね、バーブがあった方がいいなぁ、なんていう方には、もうね、ほんと安心な、この超マイクロなんだけど、しっかりとしたこう、剣がね、バーブがついているっていうね。あとはね、ここがちょっと短めですね。まあね、こんな感じの形なんですけども、ポイントが何点か書いてありますので、初期がかりと貫通性能を両立させたベストアングルね、このベストアングル、ここのこのね、この角度がベストアングルだよっていうところと、ワームのズレを防ぐ Z 型クランク採用、ここがね Z ね、これ Z になっているから、ワームのホールドがいいよっていうのと、ショートネックによりワームが素早くずれ、フックポイントが瞬時に露出。ここですね、ここの幅が短いことによって、バイトした時に Z 型でずれにくいと言いつつ、ここのが短いので、デュルンってこうワームがずれ込むことによって、針先がよりかかりやすいように露出されてっていうようなことが書いてありますね。で、コンタクト性能と、貫通性能を両立したショートスロート設計ね、ショート、ここがね、ショートスロートってことって言ったと思いますけども、で、肝心の軸線についても触れられてまして、たわみによるフッキングパワーの低下を最小限に抑える、線形と懐形状ということで、ここの、なんだろう、ここがグニャンとたわむことによって、こう、フッキングのパワーがロスすることがないように、かといって太すぎない絶妙なこの軸線形の太さを採用しているよう、まあ心配な人はこれの上にさらにね、太いパワーゲーム用のねセオライズもありますし、もうちょっと繊細にね、真冬の釣りとかで活躍しますよね。線形が細くてシュッとね、スッとかかる、そんな、番手もあるよっていうことで。で、既存のドーレングスのオフセットフックより大幅にワイドゲープ化することによって、より口の奥にコンタクト可能ね。この全てのバランスが、積み重なることによって、深いバイトをこうスポンって入った時に
いい角度ベストアングルで針がまあずれて、でザクッとねいいとこにかかる。まだね2匹しか釣ってないです。このセットでね2匹釣れたんですけども、微妙なね乗せ、よく乗ったなっていうか、こうタカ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 ってもう巻いていてね、でそれを横飛びが下から飛んできてバンってね瞬間的に食ったようなバイトだったはずなんですが、非常にね口のいいとこにね、確かにちょっと普段の印象より一個奥にガンってかかってるんですよね。あれこれ外しづらいなっていうね、飲み込まれるとかそこまでそういうことではないんですけども、普段こう口の皮身とかにかかってるのかななんていう印象だとすると、まあもっと釣ってみないと何とも言えないんですが、口の奥のなんていうんですかね、裏皮のいいところにガシッとかかって、おおおおいいかかり してるねわと、まあ取れるけどみたいなね、そんな感じのね、ほんと絶妙な、たまたままだ2匹しか釣ってないんですが、それでね来たーと思ってね、思わずねこれですよ、もうね全サイズ買いね。まあまあ何に使っていこうかななんてね想像するのも楽しいんですけども、まあこういう6番から4番はね結構ゲイリー山本のシルクワームとかね、そういったところに非常にマッチするんじゃないかな。でちょっと太軸なので、で小型なのでね、ハイシーズンのダウンショットでもすごいサイズを下げないといけないなって時にぜひ使いたいなと思って、この前ね霞ヶ浦に行った時に、釣れた魚なんてのがあるんですけども、やっぱりねハイシーズンになってるから小さいながらねギュインギュインに行くんですよ ね。そんな時も不安なくできるんじゃないかななんていうね、ちょっとねこの6番4番ね小さめ丈夫めな針がいて、でビローラであるとか、あとはね虫ワームとかね、そういったところに使うことが多くなるんじゃないかなっていうね、1番2番ね、愛字引きの釣りとかで、でああいうのって得てして軽いワームがねビローラとか多かったりしますので、そんなワームに、まあ、ここら辺のちょっと軸線形の太さで重さを出してより飛距離を出したい。であれもね愛字形引きもふわーってもうやる気なくふわっハフっていうね感じで案外食ってきますから、そんなのもこのね初期がかりの良さっていうのが活躍するんじゃないかなと思っていて、ここが短いね最初のこの最初パッてねこうねとりあえずかけようっていう時にまあ効くんじゃないかなという、まあ、ことで1番2番ね。で10番20番あたりなんかは、まあ、カットテールとかねストレートワームのライトテキサスであるとかライトキャロスプリットショットリグ、そんなところでよく使う番手なんで、まあ、10番20番も必要ですよね。でここら辺のねシャットテールワームとか、あとはギル系ワームの小さめのやつ、ドライブ SS ギル、ブルフラットの3インチ 3.8 インチとかに使うであろう30番、まあ30って結構いろんなのに案外使うんですね。で40ね、30だとちょっとこのフックの位置が手前でもうちょっと後ろにね、ブルフラットとかでももうちょっと後ろにフックポイントがあったらかかりそうなのにななんていう時に、まあ40番ね、あとはそうですねブルフラットの 4.8 とかもこの40番50番を使い分ける感じになってくると思います。で60番ね、まあちょっと今日魚でけえなとかね、ワームもちょっとね大きいの行っとこうかなっていう時に安心なこの60番とかね、あれ今日食ったら全部40アップだぞとかね、あとはね60番になるとさすがにまあ重さ針の重さも出てくるはずなんで、もうちょっとねぶっ飛ばしたいな本当気持ちの差なんだけどっていう時に使ったりね、あとはね60番、これもブルフラットの 4.8 とかね、まあ、5インチ近いワームには結構なんやかんや60番かななんていう風にね、まあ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 そんな感じでいろいろね釣り具屋さんでね、まあこれとこれと
これとこれとかね、普段こういうね買うんですけども、まあこれに関してはちょっとね全部ね買っとくだなと思った、そんぐらいね気に入っちゃったんでね、まあ、この他にもね流儀とかいろんなメーカーからね、いろんな針出てくるかと思いますんで、結構ね針マニアなんで、とりあえずね買ってみて、これ全部315円ってね、これね非常にね、まあこれだけで買うとね300円かなんだけどね、さすがに10袋もあるとね、でかけるこれのライトシリーズヘビーシリーズってなると針揃えるだけでこれ9000円くらいかかっちゃうじゃんと思ってね、今日はねちょっと諦めたんですけども、まあここら辺でね自分のお気に入りのバッテを見つけて、そしたら50番のヘビーとか6番のライトとか、あとマス張りのよく使う6番サイズとか、もう超ねマイクロワームとかね最近使うことがあると思うんで、そういうのようにね10番とかね、まあねそんな感じでいろいろ買い足していって、またね針ねワームには何使ってるんですかなんてねこの前聞いていただいたりしたので、どちらかというとワーム自体のねもちろん食わせの力っていうのはあると思うんですけども、魚にぶつかってるところは針ですからね、この針がいいもんじゃないとやっぱりねかかんないですからね、結構ねいろいろね針は持ってって、そんなに針持ってってもでもその中でも使うの1本か2本しかないんですけど、まあでもね心配でねこうね全部こう詰め込んでいくわけですよね。もう針だけでなんかボックスが若干重くなりだしてる上に、あのね各シンカーですね、ヘビキャノ用シンカー、ダウンショット用シンカー、ネイルシンカーとかね、こうやって持っていくことによって非常に、重いボックスが完成してくるわけなんですけども、まあねせっかく買ったんでちょっとね、これは久しぶりに来たんじゃないかなと思ってるんで、今年ねさらにねこれによって一匹でも多くね釣果が上がるといいななんて思って、全部買いですねしてきました。であとですねパッケージにも書いてあるんですけども、このナノスムースコートね、これガマカツのフッ素加工技術で良かったかと思うんですけども、このナノスムースコートがバス釣りの針にいよいよ搭載されたってね、ちょっと前からね、搭載されてる針とかはあったんですけども、いやーついに来たなっていうね、このナノスムースコートっていう技術特性自体は結構前からあるはずなんですよ。海釣りであのクロダイ釣りとかやるときね、なんていうんですかね、こういう藍じゃなくていわゆる餌の針ですね、あれとか、あとキスの針とか、あとは渓流のヤマメの針とか、ポイントポイントでねナノスムースコートね採用されてたんですよね。まあツルツルだからいいのか悪いのかっていう問題もまずありますけどね、でもやっぱりね他のメーカーとかもねだいぶフッ素コート仕様みたいな針が増えてきてますんで、まあ一過性のブームなのか本当にいいものなのか、これはね5年とか経って10年とか経ってこないと見えてこないとは思うんですけども、ただねまずはねこの今出ている考え方コンセプトに乗っかって、このツルリーンとしたフィニッシュによってツルリスってツッとこうねツッてねかかるね、こういったの体感したいですよね。なんていうことで、まあ、本日の釣りコー TV はねこんな感じで、まあ、ちょっとぐちゃぐちゃになっちゃいましたけども、ガマカツの新しい針ですね、セオライズ、これを、このねミディアムボディでいいのか、これミディアム線形のやつですけどね、これをね、全サイズ買ってきてみたよ、こういった動画でした。はい、釣りコー TV でした。